ルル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 新宿2丁目最強のバルク花セブンです。今回はですね、伝説のボディービルダーマッスル北村さんについて、まあ、どういう人なのかで、伝説、数々の伝説ありますけど、どういう伝説があるのかっていうのを説明できたらと思うんですけど、なんでマッスル北村さんなのかっていうと、僕の動画のコメント欄にですね、なんか最近茶髪にしたせいかマッスル北村さんに似てるっていうコメントがめちゃくちゃ来るんですよ。はい、なんか語り口口調がなんか優しそうだったりとか、まあこのメガネしてる感じ、ちょっと丸縁だし、丸縁じゃねえや、丸いし、ちょっと髪もこじゃれて染めたりなんかして、その総合的に見てマッスル北村さんに似てるっていう、そういうコメントを多くいただきました。なのでマッスル北村さんのこと話そうじゃないかっていうことで今撮ってます。でですね、じゃあ早速行くんですけど、マッスル北村さんのですね、どういう生い立ちか伝説は何なのかって調べてたらですね、まあ有名な話はたくさんあるんですけど、ありすぎてちょっと自分で整理してまとめづらかった、話しづらかったんで、ちょっとワードサイトじゃないですよ、ワードにちょっと軽くまとめましたので、ちょっとこれを見ながら説明できたらなと思います。では行きます。マッスル北村さん、本名は北村克美さんと言います。1960年生まれで、今生きてたら59歳ですかね、還暦手前で、まあ、僕の お父さんよりも年上の方になります。1960年生まれで、亡くなられたのが2000年8月3日ということです。39歳の若さで亡くなられました。亡くなられたのが8月3日、まあ僕の誕生日が近くて8月5日なんですよね。まあ2000年は僕はもう生まれてましたけど、ちょっと誕生日が近い、亡くなられた人誕生日がちょっと近くて2日しか違うんですね。まあそれはさておいて、子供の頃から、マッスル北村さんはこういう考えを持ってたらしいです。人は何のために生まれてくるのか、せっかく生まれてきたのだから何か目標を見つけて限界まで挑みたいっていう考えを持っていたそうです。多分これ小学校、調べてたら小学校中学校ぐらいのセリフだったらしいですけど、なんか小中学生がこんなことを思うなんて、僕なんかもうゲームしたい、遊びたい、お菓子食いたいなんて、そんなことしか考えてなかったですけど、なんかもうちっちゃい頃から哲学的な思考だったみたいですね。でボクシング始める前は、間違えた、ボディビル始める前はボクシングされてたそうなんです。ですけど、まあ、相手が気の毒で自分が殴られた回数を数えて、その回数分殴り返してたっていうお話をされてます。北村さん、パンチ力も相当当時は強かったらしくて、高校生大学生ぐらいだと思うんですけど、高校生か、50数キロしかなかったのに、ゲームセンターにあるパンチングマシーンをぶったたいて2台壊したっていう逸話も残っています。僕もパンチングマシーンは壊したことあるんだけどね、それはお金入れる前にぶん殴ったから中学校の子かな、お金入れる前にぶん殴ったらなんか変な音が鳴ったんでちょっと逃げちゃいました僕は、クソです、すいません。で、ね、これすごいよね。大学入試は現役で防衛医科大学と早稲田大学理工部に合格しました。でも高校生のうちにね、これ合格したけどなぜか蹴った、じゃあなんで受けたんだと思うんだけど二浪して東京大学に入学しました。だけど東京大学受かってから、通ったのは1週間ほどとされています。これ本人言ってます。で1週間ほどで何やってたかっていうと、なんか東京大学向かう途中にの通学路で途中で公園があったらしいんですよね。でまっすぐ行けば東大、曲がれば公園みたいな感じで、公園なんかまっすぐ行かないでどうしても曲がっちゃうらしいんですよね。公園の方行っちゃって、公園に行って縄跳びしたり走り回ったりっていうことをされてたそうです。で、まあ、大学入って、まあ、誘われたことをきっかけに学生ボディビル大会、まあ、僕も学生時代出てました。2013、14、15年度って出てました。でその学生ボディビル大会に出て北村さんは惨敗したらしいんですよ。もう細くて
勝負になんない、見てももらえないみたいな。だけど、まあ、最初は恥ずかしかったらしいんだけど、この惨敗をきっかけになんかものすごい燃えてきた、なんか絶対勝ってやるっていう執念がすごいもう煮えくり返って燃えて、もうすごかったらしいです。うまく表現できないけど、だけどその没頭することになるんですよ、その惨敗をきっかけに。でこれが有名な話ね。でその当時の食事、ボディービル没頭して筋肉つけるぞってなった時に、1日でですよ、1日で卵30個、全卵30個、牛乳3リットルにサバ缶3つ、プロテインの粉末 300g で消化剤を大量摂取、鶏胸肉、鶏肉をミキサーにかけてジュースにして飲んでたっていう、50数キロの人の人間の取る食事じゃないですよね。1日だったら僕も全然できると思うけど、これは大変ですよ。でプロテイン粉末 300g を1日で摂取するって、まあ今でこそプロテインパウダーを安く買える時代ですよ、1キロ1000円ぐらいで買える時代だけど、当時はすごい高かったと思うんですよ、めちゃくちゃ高いと思う、しかもまずいと思う。今はめちゃくちゃ美味しい、いろんな味が出てるけど、まあ多くの人が言うのは昔のプロテインは本当にまずかったっていうことを口揃えてみんな言います。もう僕のお父さんなんかもう昔飲んだことあるらしいですけど、もうとても飲めたもんじゃないって、そんぐらいまずかったらしいです。で高かったのに、それを1日で 300g ってね、相当お金を費やしてたんでしょうね。でマッスル北村さんはカフェでコーヒー1杯飲む金があるんならスーパーに行って卵1パック買って体内に流し込みますって言ってるんですよ、っていうぐらいの人ですから本当にね、こんぐらいのこともやっちゃうのかな、執念すごいですよね。でこういう食事を続けて10ヶ月で40キロの増量に成功したらしいです。10ヶ月で4キロってことは1ヶ月4キロペースですよね、とんでもないですよね。ってことは50数キロあった体が1年も経たずに100キロになってるってことですよ、これ狂気ですね。でその後学生ボディビル大会を圧倒的実力で、圧倒的筋量バルクで2連覇したっていう風に出てました。学生大会2連覇ってめちゃくちゃ大変ですから、優勝するのも1回優勝するのも大変なのに、僕が出てたから分かるけど、それを2連覇ってもうすごい、もう歴史に名を残すぐらいの、学生ボディビル界ではっていうレベルの人ですよ、連覇って大騒ぎですよ、そんぐらいすごいこと。でその後東大を中退したらしいんですよ、なんかボディビルなんか熱中しすぎてやめちゃったらしいです、東大で。人の役に立ちたいと思って医者を目指し、東京医科歯科大学になんと一発で合格したらしいです。人の役に立ちたいっていう気持ちがあって、まあ、お医者さんになろうと思って入ったんでしょうけど、この東京大学中退っていうのはですね、親に何の許可も取ってなくって自分で勝手に手続きして勝手に辞めてきたらしいんですよ、やばくないですかこれね、これ親だって入るのにお金もかかってるだろうし、いきなりなんか東京大学で辞めてきたよなんて言ったらしいんですけど、もう表現しがたいほどに怒られたらしいです。当たり前ですよね。でも結構自分勝手なところもあんのかな、北村さん。でその後、まあ、国際大会、国内大会、さまざまな大会出て輝かしい成績を残して芸能界にも足を踏み入れて、タレント業なんかもされてたそうです。これ YouTube 動画とかにもマッスル北村って調べると、なんか島田紳助さんとのトークショーだったりいろいろ取り上げられてるますよね。で結構動画も出てくるんですけど、そこにもこういうエピソードは北村さん本人もおっしゃってます。こういう生い立ちで、こういう心境でボディビルやって、こういうエピソードがあったっていうのを語ってます。ぜひ調べてみるといいですね。2000年にボディビルの世界選手権に参加するため、20キロの急激な減量を行ってたわけですね。でそのダイエット中に、異常な低血糖状態になっちゃって、で急性心不全を起こして39歳という若さで亡くなられたわけです。で妹からは、まあ、めまいがしたら飴舐めてっていう風に渡したらしいんですけど、僕はそんなカロリーすら摂取したくないっていうところの徹底ぶり、生死の境をさまよってんのに、なんかダイエット、世界大会に向けてのダイエットのことを考えて、そんな飴すら取りたくないっていう徹底ぶりだったそうです。で死亡時、亡くなられた時の体脂肪率は 3% 以下というふうに言われてます。体脂肪率 3% っていうのは、まあ、お尻に人間脂肪を落としていくと一番最後に残るところってお尻なんですよね。お尻に線がバリバリに入るんですよ。お尻に線がバーって入る、で蝶々みたいになるんですよ。
そんな状態、もうそんな状態ってもう本当に普通の生活してるのすらもう大変、うん、こんな状態キープできねえよっていうぐらい大変なんそうなんですけど、死亡時が体脂肪率 3% で、ご遺体を収めるおかんのサイズがなく特注だったそうです。最初から最後まで規格外なマッスル北村さんの生い立ちですね。以上です。で、彼が伝説一覧、まあ本当に一般的に知られてる伝説をちょっと紹介していこうと思います。はい、とっとこ食べるよ歯型ろう、どこでも食べるよ歯型ろう、大好きなのはバナナと卵、ルールルルル